光と闇から生まれた始まりは心によって育まれた。命は脈々と受け継がれ、時が流れ、やがて世界となった大地は人々の暮らしを作り上げた。ここは光と闇、詰め物と詰まざるもの、夢と歪みを持った多層都市、スカラアドカエルム。子はやがて衆となり、結社を組織した。継ぐ者の結社、継がざる者の結社、いくつもの衆は都市をめぐる血脈のようにこの世界に張り巡らされていた。他ならぬ君がこの世界に目覚めたのは、漆黒の空に美しく歪んだ星の降る夜だ。